おぼろげな目でセットアップ寝癖とかスタングルティーゾーン求めるベンで待ち合わせ場所到着だが今回も安定のオーバーすり減るメンタルと生え際のライフこのサイクリストで固めちゃえばオーライ風に吹かれなびくワンピースより合ってる雪山防寒地下に潜りたいなって思いましたタッチさえなくなればあったかいのにずっと座りたいな